おかしくなったの、このラライは。あれが根詰めすぎておかしくなっちゃったのかな。ちょっとおしゃれなもん全部持っていきたいな。あ、待って、あ、中身空っぽだった。壊しちゃった。魔物たちに去られてしまったよ。はい、ごめん、壊しちゃったわ。とりあえずあのもらえるもん全部もらっていきますね。ちょっとアメルダの元カノだかなんだか知らないが、俺は容赦しないんでね、死人にも。なるほど、とりあえず金目のもんは持っていきましょう。よしよし、ミスリル大量に取ったんで、じゃあ帰りましょう。そう、どうせ持ち越せないんだよな、アイテムは。てか荒くれ3人連れてきたのに2人がどっかに置いてけぼりなんだけど、いいのかなこれ。2人戻ってきてない？ん？え？え、迷子とかあんの？え？ちょ待ってよ、寝るわ。とりあえず迷子とかあんの？え？マジで？え、俺2人外れたの？はぐれたの ?2 人とも。コンパス見てみーって。なんか避難民みたいな、なんか。もうダメだマークがついてるんだけど。うーわ。めんどくせえな。ちょ、迎えに行ってくるわ、まず。あ、まあいいや。とりあえずストーリー進めよう。うん。とりあえず、姉子、俺、あれだよ、役目果たしたよ。2人失ったけど、仲間。2人仲間失ったけど、ラライの研究所行ってきたよ。そうかい、研究所が魔物どもに。まあいいや。それはそうすると、魔物どもに先手を取られたのかもしれないね。奴らまさかラライの発明品を手に入れて。いけない。こうなったらすぐにでも持ってきてくれた記録の、読み解かないと。じゃあ早速ラライの研究記録を渡しておくれ。はーい。あげる。ふむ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 。これはすごそうだよ。あいつの発明は前に話しただろ。氷と炎を合体させて爆発的な力を得るって技術さ。メドローアだっけ。これはその発明をさらに発展させて最強の兵器を作るための。ほう。あいつは結局、炎と氷の合体を自分の力だけじゃ実現できなかったけど、ビルダー出るあんたの力があれば、お、なんとかできる。この目も完全に読み解くのは、私には荷が重そうだ。でもなんとかしてみるよ。ありがとう、ジンタン。メモの解読まであと少し待っててくれよ。はーい。魔法インゴットだ。いらないよ。俺ミスリル腐るほど持ってるから。ミスリルほんと掘ったね。400個くらいあったね、ミスリル。やべえぜ。ミスリル加工したいです。味方とかどうでもいいわ。とりあえずミスリルの加工だわ。エネルギー、まずエネルギー物質だっけ？エネルギー物質が足らんのか。エネルギー物質を作ってからの、ああ、そうか。ミスリルいっぱい持ってても、エネルギー物質がそこついたら意味ないんだな、これ。437持ってるって。アホでしょ、こんなの。すげえ。楽しい。オッケー。魔法インゴット。とりあえず、エネルギー物質、待って、エネルギー物質って他にもなんか使ったりするのか。まあ、ないよな。魔法インゴット。他にエネルギー物質って。あ、とりあえず魔法インゴット作ればいい感じだ。じゃ魔法インゴット作っとこう、いっぱい。よし。だからミスリル需要ないんだって。そうなの？絵送ってくれてありがとう。ありがとうございます。ちょっと待ってよ。魔法インゴット。見て、ほら。魔法インゴットめっちゃあるから剣とかいっぱい作れる。すげえ99、すげえいっぱいあるぞ、魔法インゴット。ああ、ちょっと仲間連れてくるわ。せっかくテンション上がってたのに、テンションだだ下がりだわ。仲間のせいで。いや、てかあいつら、あれだね、帰ったらついてくるんじゃないんだね。ほら、あっちでなんか助け求めてるもん。なんかあそこにあるもん。何、死んでんの？生きてんの？ええー、今日何時まで？2時ぐらいかな。うん、最長2時で考えておいてください。あ、一緒に帰ろうぜ。ついてきた、ついてきた。お前ら、じゃあ帰ってこいよ、お前。え、何か、まあ、めんどくさいな、お前。帰ってこいよ、じゃあ最初から。なんでいたんだよ、あそこに。わかるだろう、しぐれいらっしゃい。もう、ほら。嬉しそうにね、来たね。わーって。迎えが来たぞーって。こいつら自立できないのかよ。でっかい子供みたいだな。マジかよ。あ、なんか、あ、鍵くれるんじゃね？この子。わらわらの方いらっしゃい。猫まんじゅういらっしゃい。ジンタンさん、魔物との戦いで忙しそうなところごめんなさい。なんだ？最近悩みがあるんです。聞いてくれますか？はい。
実はこの頃、夜になるとどこからか歌声が聞こえて眠れないんです。あ、広告ありがとう。ありがとう。みんな主人公に依存してるね。いろんな意味で。すごく綺麗だけど悲しげな歌。私聞いてると涙が溢れてきちゃって。だからお願いです。この歌の秘密調べてきてもらえませんか？私がガラヤの雪の中で魔物を襲われた理由が、私の宝物の鍵だったことを覚えてますか？この鍵を私がたまたま見つけたものなんですけど、あの塔の鍵かな、これ。ん？オッケー、聞こえてくる。私はこの鍵が聞こえてくると歌声と関係ある気がして。この鍵あなたに差し上げます。やった。赤い扉の先を探して、赤い扉の先ね。歌声の秘密、了解。了解です。俺の鼻歌かな。夜に歌わんけどね、鼻歌を。よし、行きましょう。というわけで、塔に来ました。塔に来ました。これでしょ？鍵、使う！で、この扉はもう俺のもんですよね。よし。そう、これね、レンガなのに壊せないからね、魔人の金槌って。で、待って、金槌がやべえな。待って。僕、金槌の予備持ってたっけ？あ、持ってないですね。ギリギリだな、この金槌。叩いたら割れるぐらいの金槌のあれなんだけど、大丈夫かな？ホルモンない？大丈夫？金槌ないよ、俺。ちょっとホルモンあったらちょっと怖い。じゃミスリル取りすぎたな。あ、なんか、いっぱいある。あ、いるじゃん、なんか変な人が。変な人言うな。お、誰だこれ。イケメンだ。くそ、なんか、頭に葉っぱついてますよ。葉っぱついて、大丈夫ですか？葉っぱついてるけど。おや、君か？なんか頭に葉っぱついてますよ。この塔に入れるなんて、どこかで僕のが生前持っていた鍵を手に入れたんだね。あなたも幽霊か。それで僕に何の用だい？まさかあの女のお使いにでも来たのかい？あの女。あの女ってあれか。何？僕の歌声が少女の眠りを。あ、男なんだ。歌声って聞いたらなんかね、あのセイレーンとかなんか女性をイメージしてたんだけど、こいつが歌ってたのか。すまない。それは迷惑をかけたね。悪気があったわけじゃないんだ。雑談の動画か。需要あるかな。僕は歌や音楽が好きでね。僕の先祖は、なんでこれ？献金？こと？献ことの愛好家だったんだ。これ何て読むんだっけ？読めなかった漢字が。僕か。縦ごとか。剣って言ってた。縦ごとね。まあ読めたけどね。僕はラライ、しがない発明家。え、ラライなのこいつ。え、なんで家にいないで塔にいるんだ？君はまだあのな、アメルダの手伝いをしているのか。あの女って言うなよ、アメルダを。またが身勝手な女だよ。魔物を倒すために、結局僕の発明に頼るなんて。ラライってこんなキャラなの？自分が僕の発明の完成を邪魔したくせに。邪魔したの？悪いこと言わない。今からでも彼女の手助けやめた方がいい。なんかあれだね。仲悪いのか？言っただろ、あの女は人殺したって。待って。こいつってあれ？なのか？アメルダの、さあ、牢屋の前にいたのってこいつ？だっけ？あれ？君はせいぜい気をつけるといい。あの女に殺されないようにね。あれ？同じ人物か？さっきのと。あ、そうなんだ。え、マジで？全然気づかなかった。歌を歌うのももうやめにするよ。目をかけた主人に謝っておいてくれ。エルフっぽいよね、耳が。消えたー。ああ、あの女。え、ラライって、アメルダに殺されたの？あ、待って、読む、あ、待って。これってなんか書いてあったんじゃないの？ああ、壊しちゃった。まあいいや。いらねえわ、こんなの。待って、なんか書いてあったんじゃない？まあいいや。えい、金槌がなければ素手で壊せばいいって、バッチャが言ってた。ほら。素手でも壊せるんだぜ、本棚は。けい、てい。くそ、ダメだ。これ、勝て。この松明、勝て。くそ。なんか書いてたりしない？もう一個。えい。これ、全部これ。何？壊せない。よし。持ってけ。よし。あ、この椅子硬い。待て。この椅子買って、マジか。なんでこの椅子こんな硬いの？謎なんですけど。待って、なんで、ダメだ、これ硬て。待って、硬てわ。とりあえず、持っていけるもん全部持っていくわ。くれ。ぬすっとハウス。初めての目を、オッケー。
オッケー、テイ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 、よし、テイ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 、オッケー。この椅子だけ持っていけないわ。くそ、まとりあえず食べる。サボテンステーキ。ちょっと謎が深まりましたね。ラライってあれなんだ。はい、いで、あ、メルキドグリーブ、メルキドグリーブ持ってる。お腹が減って力が出ない。そんなアンパンマン的な、アンパンマンじゃないけど、お腹入って力が出ないのはルフィだっけ。まあ、とりあえずあれだわ、金槌壊れたし、おとなしく帰りましょう。すげえ襲われかけてるけど。ザワールド、はい、帰ります。すげえな、時止まるんだな、これ使うとき。まあ、毎回思ってるけど。スカートの中見たいです。ちょっと話せ。オッケー、ジャンプキャンセル。ありがとう、歌声の秘密聞いてくれてくれたんですね。その歌を歌ってた人、アメルダさん、助手していた発明家さんなんですか。ララエさんって歌が上手なんですね。きっととても心が綺麗な人なんだと思います。果たしてそうかな。ところでジンタンさん、いつもアメルダさんと一緒ですけど、アメルダさんのことよく知ってるんですか。よくは知らない。で、横にいるし、浮いてるし。姉子浮いてるし。よく知らないけど、受けるってのは分かった。浮いてるな。なんでアメルダさんが昔人殺したことがあるって。ほう。明らかに浮いてるんだよな。ふわぁ。浮遊感が。いつも一緒に温泉入ってくれるし、人なことは知っています。ね、隣で噂話。でも自分のことはほとんど話してくれないし、どこか隙がある気がして。あ、影か。影がある気がして。真横でね。私、アメルタン大好きです。これがただの噂だといいんですけど。ハートフルーズありがとう。全部聞こえてるね、これ。全部聞こえてたよ。何事もなく去っていったけど、お前も何かあるのか、俺に。話せ話せ。なじんだ、どうやら姉子、ララリのメモの解読に手間取ってるらしいぜ。やっぱり専門家じゃない姉子が最強の武器を開発するなんてとても。なじんだ、シネリから聞いたぜ。お前、死んじまったララリの姿が見えるのか。だとしたら、お前に頼みて、ララリの野郎に最強の兵器のことを直接聞いてみてくれねえか。死人に、あいつが素直に話すとは思えねえが、俺に一つ考えがあるんだ。なんかあれかな、貢ぎ物みたいな。ララリが先祖から代々受け継いできた、銀の盾ごとってもんがあるらしい。みんな知ってた、これ盾ごとって読むんですよ、みんな。ね、漢字って難しいっすね。魔物に奪われてぶっ壊されたらしくてな。あいつは生前ずっとそのことを嘆いていた。作れと。あ、探し出してララリの野郎に渡してほしい。探すの？壊れたってことは、雪のガライアの氷の魂、氷の塊に埋められてるらしい。なるほどね。リンゴいらっしゃい。知ってたみんな。盾ごとを見つけたら、修理して姉子から贈り物として奴に渡してくれ。はーい。あ、どうしてわざわざ嘘ついて姉子からの贈り物にするかだと？それは俺の不細。小細工さ。な、漢字読めなくなってきた。やばい。そういえば、ララリの野郎はきっと喜ぶ。俺のブサイクっておかしいよな。あいつのねじくれた心も少しは元に戻んだろ。それじゃ頼んだぜ、ジンタ。ララリのいる場所は俺も見当がついてる。何？まずは、緑の扉の先で銀の盾ごとを見つけて、緑の扉の先ね。グラハイらっしゃい。ねえ、最低限ドラクやってると。いや、盾ごと、いや、読めたよ、普通。普通はね。修理したらそいつを持ってララリのところ行ってくれ。はーい。あ、修理にはこれを使えな。姉子大事に持ってたもんだ。思い出の弦を手に入れた。やった。目的地表示された。じゃあ行ってくるわ。もうサクサクっとストーリー進めてくるわ。ここなんだろう。なんか中にアイテムとかあったりする？壊したくはないが、壊したい。中にアイテムとかあったりする？あ、なんかあるじゃん。宝箱みたいな。待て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 。読む。人間の盾ごと持ち出し禁止。え？開く。銀の宝箱を開けた。なんと、お、壊れた銀の盾ごとを見つけた。何？ここだったの？目的地。ん？やったー。これって一発合格なのかな。これランダムなの？これ。これランダムっぽいっす。やったー。一発で引き当てた。そうなの？ランダムなんだ。てか近場にあったら、誰でもここ開けるでしょ、絶対。これランダムなんだ。でかいのいるー。でかいのいるー。じゃあちょっと他のも開けていい？これ。すげえ、やった。ああ、なんもないんだ。なるほど、なるほど。不正解は何もないと。